皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回もイエスからのメッセージをご紹介します。最近頻繁に発信しているのには理由があるのでしょうか？2021年9月24日のメッセージ。すべての意識を持つ、形のある存在は、その形を通して愛を表現しています。でもそれは必ずしもはっきりと見て取れるわけではありません。それは形ある存在として、日々自身を継続的にケアする必要性があるからです。何が起こっても自分は愛の存在である、という全体的な意図から外れることが非常に多いのが実情です。だからこそ自分が犯した、罪や過ち、から自分を解放し、今ここにある、形のある存在、という環境の中で、ありのままの自分を完全に受け入れるようにしてください。皆さんは誰もが間違いなくベストを尽くしています。形のある生き物として、刻々と精神的に進化するという性質上、さらに進化していこうとしています。ですから思いがけないことが起きて一瞬でも動揺した時に、自己中心的に反応してはいけないと自覚する必要があるのです。皆さんは精神的に進化するために、はるか昔、そして昨日今日と、どの時代であっても形になることを選び、見事に花開いています。失敗というのは存在しません。とはいえ形のある存在には、それぞれが学びたいことのために自ら選んだ道に応じて、多かれ少なかれ、すべての人に苦しみが伴います。ですからあなたが今この瞬間、肉体的な人生を経験している形は、あなた方一人一人にとって常に完璧なものです。だからこそ自己受容が不可欠なのです。あなたが選んだ形は、常にあなたにとって完璧なのです。あなたがすべての批判を手放すならば、はっきりと理解できるようになるでしょう。批判はあなたの学習プロセス、つまり精神的な進化を遅らせる大きな妨げです。ですから批判することはやめましょう。自分の気分を良くするために、自他の悪いことに審判を下さなければいけないと思う気持ちを手放してください。あなたのエゴは、あなたを迷わせる策略や罠に満ちていて、あなたが曲がり角を踏み外すように、そして目的地さえも踏み外すようにします。だからこのことを認識し、十分に意識することで、このゾッとするような誘導や指示を無視したり、迂回したりすることが可能なのです。恐怖がその本質なので、究極的にあなたが満足することはできません。覚えておいてください。それは実は非現実的な状態です。あなたが知っているように、本質的には愛しかありません。あなたのエゴに愛情と思いやりを持って対処することは、あなたの精神的な進化にあたってとても大切なことの一つです。皆さんが形を持っている間はエゴが存在しますが、それは愛のない状態がどのようなものであるかを示す、多くのレッスンを提供してくれます。愛がないことはありえないことですが、皆さんが現在経験している形の世界には、愛がひどく欠けているように見えます。しかしそう見えても、そんなことはありません。愛はいつもそこに存在し、愛あふれる心地よい抱擁が欲しいというあなたの願いに即座に応えてくれます。それにもかかわらず、多くの人はそれを無視して、自分のエゴに導かれることを頻繁に選びます。エゴは、自分の領域を侵害したり脅かしたりするものに対処することで、その場しのぎの満足感や自分の正当性、さらには自分は徳が高いと勘違いさせることができます。しかし後になってその時の自己中心的な満足感を思い出すと、不正直さや汚さ、さらには罪悪感に苛まれることになります。そこで自分のエゴが常に自分の思考や言葉、行動に影響を与えようとしていることを十分に認識し、一瞬一瞬に心を配るようにします。そうすることで人や状況に対する反応を一瞬遅らせ、
自分のエゴで即座に反応するのではなく、賢明な反応をすることができます。これは生まれてくる前の意図に沿って愛に満ちた生き方をすることであり、後になって後悔するような言葉や行動をしないようにするための方法です。皆さんは愛の存在であり、人間の形をした存在が経験する夢や幻想から目覚めています。皆さんは人類全体の集合的な目覚めに参加し、その手助けをするために、まだ自分もスピリチュアルな存在であることに気づいていない人たちに、愛という真実を示すために存在することを選んだのです。あなたがこの目的を達成するためには、ただあなたのあるがままでいればいいのです。他には何も必要ありません。実際にその他に何かしたいと思うのならば、それはあなたのエゴから来ている可能性が高いのです。他の人を助けたり、理解したりする能力が高いと証明しようとしたり、称賛する人を得ることによって自己承認を満たそうとしているのです。それは重要な仕事で、あなたはそれが自分の神聖な目的であり、今回転生した理由であることを自分の内側で深く理解しています。またスピリチュアルな領域にいるあなたのサポートチームがあなたを見守り、いつでも強力に支援してくれています。そしてあなたが全く知らない他の人たちからも無限の援助を受けています。その人たちもあなたのことを知らない可能性が高いですが、それでも同じような仕事をしていて、あなた方は存在するだけで最もパワフルに、しかしひっそりとお互いをサポートしています。津波のように押し寄せる愛は、あなたが想像もできないような熱意とパワーを持って、今世界中に流れ込んでいます。そしてこれは誰にも止めることはできません。それは愛の意志があなたを包み込んでいることを表します。神の意志はあなたが目覚めることであり、あなたは間違いなくそうなるでしょう。なぜなら、大いなる源の意志は常に完璧に達成されるからです。そしてあなた方一人一人、形あるすべての意識を持った存在は、その神の意志と常に完全に一致しています。たとえ多くの存在がそれに気づいていなくても、それが唯一の神の意志なのです。確かに今、地球上の多くの人々が、混沌、混乱、葛藤、そして苦しみを経験しています。しかし誰もが自分で選んだ場所にいることを忘れないでください。今起こっていることは莫大な集団的認識が始まっていて、愛から外れているすべてを解放することであり、多くの人が肉体的、心理的、感情的に、おそらくすべてが同時に起こり、大きな痛みと苦しみを感じています。だからこそ、愛を行動で示すというあなたの仕事が非常に重要なのです。あなたのエネルギー領域は膨大であり、あなたが愛の実を意図するように設定しリセットし続けていること。この世のすべては一つ、であるという真実から、あなたの個々のエネルギーフィールドは、愛の津波と合体します。そして愛に対して完全に閉ざされているように見える人々に対しても、その心のほとんど気づかないほどの開口部から入り込み、愛のエネルギーを注ぎ込みます。愛に対して完全に閉ざされた心はありません。そこまで閉ざされることは不可能です。しかし最もひどく傷つき、損傷を受けた心の中にある開口部を見つけることは、往々にしてとても困難です。あなたが地球上に存在し、すべての魂に愛と思いやりを形にして表現し、広げることはとても大切です。その開口部を見つけ出し、その人が自分自身の中に存在する愛に気づくことを支援するのです。あなたは決して一人ではありません。一人でいるということは、母、父、神から、愛から、源から離れているということであり、それは全く不可能です。あなたという永遠の存在は、すべての瞬間において、一つの、すべての中にあります。そこには、すべての生命、すべての愛、すべての存在が永遠の故郷を持っているのです。
あなたは永遠にすべての瞬間において、その無限に広がる大きな愛に満ちた包容の中で生き、愛し、創造し、存在しているのです。あなたの疑いを手放してください。それには全く根拠がありません。なぜならばあなたは永遠であり、この終わることのない膨大な愛の包容の中で、ひとときも絶え間なく生きて、愛して、創造して、存在しているからです。すべては永遠に愛と調和のとれた平和を保っており、あなたはそこにいるのです。あなたの愛すべき兄弟、イエスより。いかがでしょうか。批判をやめましょう。それはわかるのですが、声を上げないといけないこともあるでしょう。いろいろな考えがあるので難しいですね。ワンダーウォールのアプリがリリースされました。iPhone は App Store で、Android は Google Play でそれぞれダウンロードできます。最初の1週間は無料で動画が見放題です。週に3本ここだけの動画が見れますのでぜひダウンロードしてくださいね。概要欄にリンクがありますのでチェックしてみてください。今回の動画、気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。